出来事とは、まあ、別にそやらしいことは何もないんですけど、まあ今年で10周年になるんですね。うん、まあいきなりデビューしたんで、うん、この先どうなっていくのかもさっぱり分かんない不安ばっかりの中でやっていたんですけど、で嵐のコンサートツアー中に一回なんか一人のメンバーの部屋で飯を食おうってことになって、で5人で集まって食べてたらなんかすごい真面目な話に初めてなって、うん、その中でみんな同じ気持ちだったんです、うん、この先どうすんだろうねうちらみたいな、うん、ほんであみんな不安になったんだっていうのに初めて気づいて、そこでまあでも嵐はどういう方向性で行くかみたいなことを結構初めてみんなで、ま、あのそんなこんな真面目じゃないですけど、なんか気楽に喋り始めたのがその時で。